枠内をクリックします。文字を入力していきます。枠内に文字の入力ができました。入力した文字列を選択します。フォントを選択し、サイズを選択します。右に寄せたい文字列を選択します。右に揃えるボタンをクリックします。お好みで文字ごとのサイズ調節もできます。テキストボックス内の文字の調節ができました。挿入をクリックします。クリップアートをクリックします。検索したい文字列を入力します。検索をクリックします。好きな画像の上でクリックします。画像が表示されました。文字の折り返しをクリックします。前面をクリックして画像を自由に配置します。画像をドラッグして好みの場所に配置します。画像の挿入ができました。大きさを変えたい画像の角をクリックします。ドラッグします。画像のサイズ変更ができました。挿入をクリックします。図形から線を選択します。任意の場所に線を引きます。こちらをクリックして、線の太さ、種類、色などを設定します。線の挿入ができました。